続きまして宿題場神楽の皆さんにお願いをいたします。宿題場神楽は明治30年から紫野の和田永禅より八幡神社宮司千田光禅に神楽舞の伝授が始まりまして、明治33年に越里子神社で大上絵が施行されておりますが、紫の法院を含む我が郡内の法院が参加しており、それに先駆けて、明治34年に、和田永禅より千田光禅に、法院資格が与えられ、神楽組として発足したと言われてございます。令和元年には双子月立神楽を月立大乗神楽と改め法院資格を与えられました。今年で伝承122年目の長い歴史を持つ団体でございます。本日は陣牌をご紹介いたします。先ほど早知根神楽経では最初に舞うのが四季六といって取り舞いから始まるとお話申し上げましたが、大乗神楽の方では権現舞によりまして神下ろしをした後、最初に舞うのが七つの間と言われてございます。国土のあらゆるものを七人の神様が創造したものという神話から来ておりますが、この陣牌は面をつけ鳥兜をかぶり、右手に扇、そして左手に御幣を持った姿で舞う二人の踊りです。この二人の神様は王都辻の御事と王都延べの御事であるとされております。この神様は七つの間でいう第四の王子とされ、五国を司るご夫婦の神様とも言われてございます。舞の舞台は高野ヶ原とされ、舞には陰結びや組足の所作などが取り入れられており、修験の受法を垣間見ることができます。それでは準備できましたなら宿大乗神楽陣牌お願いをいたします。準備できたようでございます。それではよろしくお願いいたします。
祝大乗神楽さんの皆さんによります人杯でございました。ありがとうございました。